こんにちは。今日は西福原神社というところに来ています。お天気がとても良くて青空が広がっています。雲もたくさん出ていて可愛い雲が今日は出ているようです。太陽もとてもパワフルです。輝いています。こんな感じです。この神社はちっちゃいんですけれども、とてもきれいに整備されていて、地元に愛されているのがよく伝わります。大きな木がドーンとあって、とっても気持ちがいい木が流れています。この大きな木のところには、今日はさっき、鳩さんがすごくね日向ぼっこをしていたんですけどもね、今ちょっといなくなったかな。本当にこれ樹齢何年なんだろう。マイナスイオンたっぷりで癒されます。鳩さんいました。でもちょっとズームにしても分かりにくいかなって感じですが、とっても可愛い鳩さん、おとなしく泣かないで止まっていますね。え本当になんかこのパワーがもらえそうな木です。ご神木でしょうか。してさわさわ音がします。すごく素敵です。ほら、太陽もこんなに輝いていて紫の光も出してくださっています。本殿になりますが、こちらになります。ちょっとご最新はよくわからないんですが、こんな感じです。皆さんでお参りさせていただきます。ありがとうございます。今葉っぱの音がさわさわいい感じです。この上の方にもこんな木があって、上には雲さんが出ていますね。ぽっかり浮かんでいます。はい、そしたら後ろの方に回ってみます。裏の方がね、ご神気が強いと言われますね。こちらです。太陽に光に当たって眩しいです。こんな感じです。輝いていますね。光も出ていますね。そして竜の彫刻がこちら、竜様がいらっしゃいます。先ほどこちらで龍神祝詞を掃除をさせていただきました。わあ、紫の光が出てますね。はい、ではお参りさせていただきましょう。はい、いつもありがとうございます。こんな感じです。太陽がすごい。最近の太陽はすごくパワフルですよね。カラスさんの鳴き声も今日もしています。この辺のこの彫刻は何でしょうね。これ和紙さんだか和紙、そんな感じです。はい、そしてこちらは雲が広がってて、ここはね、なんかいろいろ木が植えてあり、これ椿かな。つぼみがまだ硬いですけれどもついています。
ちらも木があります。これは木樨と名がついています。木樨の木みたいですね。はい。先ほどの大きな木の裏側です。はい、そしてこちらは稲荷社があります。お稲荷さんです。赤い鳥居をくぐります。はい、狐さんいらっしゃいますね。とってもね、可愛い狐様です。こんにちは。いつもよろしくお世話になります。ありがとうございます。こちらも、あら、可愛い上にね、赤いほっかぶりがしてありますね。そしてこちらはお社です。狐さんもいらっしゃいます。鈴も可愛いですね。はい、ではお参りさせていただきましょうか。はい、いつもお助けいただきましてありがとうございます。はい。狐さんは姫様、セオリーツ姫様がいらっしゃいますね。ありがとうございます、姫様。はい。そして裏側に行きましょうか。裏側はこんな感じです。はい、はい、ありがとうございます。ね、こんなにつぼみがついていますよ。椿が咲く頃に来たら綺麗なんでしょうね。はい。では、なぜかね、ここに土俵があるんですよね。土俵があります。なんか地元の子供たちが相撲を取ってたんでしょうか。お、今ハトさんが上でパタパタしましたね。さっきのハトとは違うみたいですよ。こちらも木樨の木になります。こちらは西徳神と書いてありますね。はい、こちらもお参りさせていただきましょう。はい、ありがとうございます。こちらは一宮と書いてあります。ありがとうございます。そしてこちらは木の山神社と書いてありますね。はい、ありがとうございます。これは椿です。カラスさんも今日も鳴いてくださっています。はい、こんな感じです。とてもちっちゃいですけれども、なんかとても気がいい神社です。また来させていただけたらなと思います。ありがとうございます。では最後に本殿でもう一度お参りさせていただきましょう。ありがとうございます。ありがとうございます。それでは今日もお付き合いいただきましてありがとうございました。
また日本のどこかでお会いしましょう。さようなら。